ブベイ。じゃあ今日釣れそいや、怪しいですね。う？怪しいですね。頑張ります。探しします。アリやりたい。ジュンさん、アリやりたい。それは危ないよ。それまだかな。お魚食べたい？全然釣れないな。お魚全然釣れないな。見るよこれ。はい、釣れないから車に戻ります。ここもう少しそっと通れば開けてくれるかわいとこわからなだと白煙もうちょっと食べたいの。あママ